はい、皆さんこんにちは、ワナレグルビッシュです。では今回は信長の野望、天下創生バーブキットの続きをプレイしていきたいと思います。で、実はですね、今命令回数が0回と画面の上に出てると思うんですけど、引き抜き内容の工作を行いまして、宇喜多直家、これの引き抜きに成功して、内容かな、時期が来ればこちらに味方するよっていう状態を作り上げたので、早速ですね、じゃあその、宇喜多直家、清水宗春らが守る鳥取城、ここに兵を送っていきたいというふうに思うんですが、もう実はですね、安土城を本拠地としている信長が攻略家に出陣できる範囲外に出てしまっているので、次のターンで布武を行って、拠点を移します。そこからになりますね。島津に頑張ってもらって、大友をね、圧迫してもらえると嬉しいんだけど。木下藤吉郎秀吉が羽柴秀吉に、ついに変わりましたね。では、さっきお話しした内容をまずは実行していきましょう。拠点をですね、ズバリ、さっき取った姫路城へと移します。で、これで姫路城が拠点に変わりますので、委任等々をね、念のため確認しておきます。委任できていないところがあればというところなんですが、大丈夫だね。この辺りも、もう完全委任に変えちゃいましょう。で、これによって出陣が安土まで広がったので、自動編成で、攻略隊を出していきます。左近が弓はないだろう。馬はないか。じゃあ槍だな。いや、本当にもう今は国崩しか、鉄砲が欲しいので、それをね、いかにかき集めていくかっていうところ。あと勝家が600しかいないの。ちょっと待ってね、勝家が600はありえないので、輸送しちゃいましょう。勝家のいるここに騎馬を、半々ぐらいまで。おっと、奪われたか。これもあるからね。騎馬は本当に貴重だよな。本当に欲しい牙。自ら生産するというのも手なんですけどね。では、宇喜多直家に当然寝返ってもらうのを前提に出陣していきましょう。勝家の牙がな、ちょっと少ないのが気に入らないけど、しょうがないですね。いきましょう。星ちゃんだな。星ちゃんをじゃあ踏み砕いていくか。逃がすなよ。ダメだな、勝家の騎馬隊の数が少なすぎる。
任せくだされ。敵部隊壊滅いたしました。それは確認はしてるんだけどね。浮田直家が寝返ってくれれば直家を連れて小寺を討ち取ろう。で勝家は一旦戻って鼓舞を使って、回復します。で小六は小六もちょっとまずい状況になってるんで小六も戻そう。で秀吉も戻します。でその他の部隊は攻略の手を緩めず行きましょう。清水宗春はここで討ち取りたいな。逃がすなよ。いやーさすがに宗春強いわ。ようやくですね。で小六がちょっとピンチなんで小六を回復させてというか、まあ、全体的に一度回復させましょう。で全員回復したのでちょっと力攻めするには兵の数が足りないかな。出ては来ない。しょうがない、力攻めにかけますか。敵の数が多すぎるかなという感じはするんですけどね。早いな。鳥取城もなかなかに硬いね。天守を一つ取って小天守を一つ取ってここで士気とあと先方の発動条件を整えましょう。まあ雨鉄砲なんで雨が降ってくれるのは御の字ですね。コシちゃんここにいるじゃん。これ小天守一個取ったらもう一個の小天守コシちゃんもろとも押し潰すというのが手としては良さそうだな。よしこのままの勢いで小天守を攻略する。でここに星ちゃんが入ってるのは確認済みなので星ちゃんもろとも打ち倒そう。三段打ちも発動する。全てを発動する。混乱は無理か。星ちゃんがこの天守小天守から陥落して、出てきたところを袋にすれば終わりですね。お、しかも出てきたな。こらこら、星ちゃんだ。星ちゃんを
打ち取れ。よし、鳥取城も取りましたね。うん、ただ誰も捕らえられなかったか。ちょっとこれ誤算だな。あとは最近ずっと言っている武将の数、これだよな。しかも城主には信頼できる武将を置きたいな。村井定勝だな。城主には定勝、京都諸子大まで勤めた男ですからね。あとはそうだな、武将も 4,5 人は配置したいけど、戦闘向きの武将がいいけど、戦闘向きの武将がほとんどいないな。勝本なまあそれなりに優秀扱いになる程度にしかいないので、これ安土から戦闘向きの武将何人か出しますか。富田、うーん、それに氏里は出したくないな。竹内、サフネ、この辺りを出しておきましょう。さて、あとはもうここは委任をしてしまって、まあ本当だったらね、馬産地にしたり、鉄砲火事を招致したりとかいろいろ手はあるんですが、まあ、まずは委任してしまって、ひたすらに裏紙を攻略していきましょう。あと3つ城が残ってるな。星ちゃんは岡山城に対してるね。一旦送りますか。そしたら豊は氏里派遣してどう。氏里でもダメとなるともう話にならないので諦めましょう。そんなことをするぐらいだったら内容の使者を送った方がよっぽどいい。小寺とかどうなん、寝返ってくれたりすんじゃないの。ダメか。であれば力攻めで落としていく。おっと、武田が直に岡崎城を攻めてくるか。援軍送りましょう。ここは一徹ぐらいしかい、前までだとここに勝家がいたんでね、安心材料になってたんだけど、勝家がいないのか。向井は登用できるんだっけ。OK だ。あとは裏切られないように、直家も高いで、それなりに忠誠、もっとズタボロかなと思ったんですけど、よしこれでいいね。あとは早速軍事行動に移りましょう。で、金があるうちに商人からまず大筒、これを一つ、さらに軍馬、これを4000で、鉄砲これも1300、まあいくらあっても足りないぐらいなので一旦これでいいかな。いや、この際輸送で金を安土にかき集めよう。金があるところは私に金をちょうだいということですね。でもあんまりいない、あんまりないね、金豊富に持っているっていう城自体は。
うわ、岐阜はさすがに溜め込んでるな。こうなると大筒もう一個作れる、いや買えるんじゃないか。買えるうちに買っとこう。で鉄砲も3000丁、一旦これくらいでいいかな。じゃあ軍事行動に移りましょう。まあ、浦上家はもうこの勢いで、一気に撃破していきたいものの、信長が出陣できない。となれば、一旦見送って、もうちょっと商人から軍馬を買っておこう。勝家がね、さっき、ほぼほぼ役に立たなかったんで、輸送で、勝家のここに軍馬を安土から、ある程度まとまった数送りましょう。さて今度こそ軍事行動に入ります。三尾市場、天神山、三尾市からだな。ちょっと待ってね。そうか、信長がそもそも移れない、攻撃に入れないかとなると、いやここも同じだな。今行いたいのは信長をしっかりと出陣させたいので、まずは御所に信長を移そう。久秀も移して、もうそうは言ってもね、安土が狙われることはないと思うので、安土には信孝を入れておきます。それで十分でしょう。いやそりゃさ、信孝なら織田家の直系なんだから、気に入らんみたいな感じになってるけどさ。お、浦上が毛利を攻略してる。なんてことだ。そんなことは望んでいない。浦上を潰すのか、また一つ大変になるじゃないか。そうか、今度は御所に、安土からいろんなものを輸送しなきゃいけないんだな。まあ、金もそうだし、兵糧もそうだし、軍馬もそうだし、鉄砲ももちろんそう、大筒もそうですね。そうか、新しいここに来たから治安とかも回復しときたいよね。あとは不審あたりはどうなってんの。となると投資しとく。さあ森政がいるのか、ここには。あとは忠誠が低いものはいないね。豊は小島、まさきでどう？ OK だ。なんか全てがうまく回り始めてますね。よし、これを機に一気にじゃあ天神山攻略しましょう。立てこもったわけだな。籠城戦を選択したわけだ。お、また星ちゃんがいるね。敵の数9500。敵をできるだけ陣深くまで引
き込んでからまずは宗春、邪魔な宗春から撃破していこう。あーくそー、打ち取りきれなかったか。宗春を打ち取ったね。よし、そしたら全部隊を集めて一旦陣に戻って回復、兵と士気の回復をした後、もう一度敵が出てきているのでこれを撃破して、さらに敵の兵数を減らしていきましょう。愚かだな本当に。敵の最後衛に向けて攻撃隊を出します。平岡を打ち取れ。秀吉がちょっと危ないな。秀吉は貴重なので一旦下げておこう。勝家も、お、久秀は騎馬鉄砲か。お、占拠したな。いや、破壊したな。そしたら、昇天守1個取っちゃおう。うわ、その間に入られたか。守備兵が入るときついんだよね。まあ、ここは一旦コブを使って。やられたか。まあ、しょうがないね。秀吉隊が壊滅。ここに星ちゃんが入ってるでいいのかな。だとすると先に攻略進めちゃってもいいんじゃないのって気もするけどな。昇天守、まあ1個取るには取るか。もうあとちょっとなんでね。よし、あとは星ちゃんを残すのみだ。星ちゃん残すのみだけど、もう天守に向かって、行きましょう。でそうすると敵が出てくるのでこれを取り囲んで撃破する。星ちゃん結構逃げ足早いからね毎回。
あ、逃げられた。愚かすぎる。敵が出てきたな。いや、挑発マジ有効だな。あ、ホッシャンにまた逃げられた。いや、もうほんと人入れる人がいないわ。誰かいる？五章から現場とか入れるか。じゃあ本来だったらもう風前の灯火というところまで追い込めてるはずの浦上家が無用に一つ城を取ったからな。登用できる人材は全員登用だよ。もう武将の数が少なすぎてさ、話にならない状態なんで、必要なら信長ら自ら。うわ、信長自ら言っても断られるんだ。久秀が行けばいいの？どういうこっちゃいって感じもするけど。じゃあ忠誠を上げておきましょう。金だ、金で釣る。前にも話したと思うんですけど、僕も給料を上げていらないんで、激務は勘弁してくれっていうスタイルなんですよね。金がほとんどないので話にならないね。どうする？一度さ、大名に交渉持ちかける？屈服せいと。久秀あたりを出して脅迫しよう。ガハ、まあそりゃそうだよね。であれば滅ぼすまでだ。出てきたの？いや、籠城してるね。数9300。まあまずはいつものように敵をおびき寄せるために焼き打ちを行う。いや、ここ結構攻めづらいぞ。こうやって見ると、なんで混乱してんだよ、変なとこで。バカ野郎。
よし、一体でも多く。小寺め、こんなところでこちらを狙撃してくるとは。よし、ある程度数は減らしましたね。4900。どこにいる？秀吉がどこにいるかわからないけど、なんか削られてる。どこにいるんだ秀吉。どこにいたんだ、マジでわからない。じゃあ再び城下の焼き打ちをして敵をおびき寄せよう。まだね、敵の数5000だときっついんで、敵の数5000が相手だとちょっと厳しいよな。半兵衛もいないし。かといって敵は出てくる気配はないか。いや、出てくるな。これでまた勝を打ち減らしましょう。勝家大丈夫か。士気を一旦回復させてくれ。商店主に誰か入ってるな。誰だ。勝家が壊滅か。勝家の軍馬貴重だからな。できればそんなことにはしたくなかったけど、直家の騎馬鉄砲隊もちょっと危ないね。帰らせよ。うわ、間に合わなかったか。商店主さえ取れれば、城門は一つだけなので、あと割とあっさりいけるんじゃないかなと思うんですけどね、数が少なくても。あとは天守を一気に攻め落とそう。天守が焼けるのが先か、
味方が壊滅するのが先か、時間が過ぎるのが先か、まあ、いずれにしてもここは時間との勝負と。コロクがちょっと指揮的にやばいね。よし、カズマス。しかも星ちゃんを捕らえたか。星ちゃん、生き延びてくれ。さてと、これでもうだいぶね、浦上家侵食してきてるとは思うので、まあ、引き続きというところになりそうですね。ここに誰入れる？岡部元信入れとくか。藤里はな、手元にまだ置いておきたいので、これでいこう。ではちょっとね、浦上家、中国地方を計略進めていますが、だいぶ時間が経ってしまいましたので、今回はじゃあ一旦ここまでにさせていただいて、次回またこの続きをプレイしていきたいと思います。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですね、ツイッターの方で動画の収録状況と、あとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。